はい、皆さんこんにちは。寺平修光です。サブチャンネル作ってみました。新寺平修光ということで、もみじ湖のもみじ見に来てるんですけれども、今日はジャンボフランクも買ってきたんで食べたいと思います。食べるときはね、よくこぼしちゃったりするんですけど、これ大自然の中で食べる場合っていうのは本当にね、気にせずにね、兵庫県知事選挙ですよね。びっくりした本当に。でね、これからどうするんだろうな。県議会全員で斉藤さん辞めさせたわけでしょ、現職の知事。そしたらもう県民は斉藤さん選んだっていうね、